こんにちは。ワンテイク SMR のヒデです。今日は朝一でこのコップ一杯の牛乳を飲んだ時のお腹の音を取っていきたいと思います。それでは早速やっていきたいと思います。よろしくお願いいたします。まずは平常時のお腹の音をお楽しみください。はい、それではこの牛乳を一気に飲んでいきたいと思います。その
その時のお腹の音をお楽しみください。それではいただきます。
はい、それでは皆さんいかがだったでしょうか。空腹の時のお腹にミルクがとても美味しかったです。お腹も喜んでいたと思います。それではまたいろいろな企画やっていきたいと思いますので、皆さんどうぞお楽しみください。それではまたさよなら。バイバイ。チャンネル登録もお願いします。いつもありがとうございます。